全国の競馬ファンの皆様こんにちは。本日はここ小倉競馬場より第58回小倉記念の様子をお送りいたします。出走はご覧の8頭、ジェンティルドンナの娘ジェラルディーナ、重賞で惜しい2着が続いているマリア・エレーナ、異例の3歳からの出走ピースオブエイトなど個性豊かな面々が顔を揃えています。さてここで先週のエルムステークスの様子を振り返ってみましょう。フルデプスリーダーが見事勝利を収めています。さあゲートの準備が整った模様です。第58回小倉記念スタートです。さあ注目のジェラルディーナ、一体どんな競馬を見せてくれるのでしょうか。なお今回の実況カメラは2番ヒミドール騎乗のケンさん騎手の目線でお送りいたします。スタートしました。まずは外からシフルマン、ソフトからシフルマンが先頭に立った。その外からマリア・エレーナ、ピースオブエイトなども先行争いに加わっていく。さあ第1コーナー激しい先行争いが繰り広げられています。ヒミドールは現在4番手で様子を見ています。向こう正面に入ります。先頭はピースオブエイト、2番手はシフルマン、マリア・エレーナなどが続いています。さあジェラルディーナはいつ仕掛けるのでしょうか。向こう正面半ば、ここで足を溜めておきたいところだが、さあ各馬の展開が気になるところです。最終コーナーに差し掛かります。ここですごい足でジェラルディーナが上がってきた。さあ直線に入ります。先頭はシフルマン、2番手はヒュミドールです。ここでジェラルディーナが大外からすごい足で先頭に立った。ピースオブエイトも上がってきた。内からモズ流れ星だ。1着はジェラルディーナ、2着ピースオブエイト、3着モズ流れ星の入選となりました。勝ったのはジェラルディーナです。ジェンティルドンナの再来となるのか、秋が楽しみな一頭が出現しました。さてここで順位を振り返ってみましょう。1着ジェラルディーナ、2着ピースオブエイト、3着モズ流れ星、4着カデナ、5着シフルマンとなっております。遊び尽くそう。